人食いワニのパラドックス。皆さんこんにちは。今回の世界じっくり気候は人食いワニのパラドックスについて紹介していこうと思います。何でも貫く矛で何でも防ぐ盾を突くとどうなるかという古代中国の問答から生まれたのが矛盾という言葉。皆さんも一度は聞いたことがありますよね。考えれば考えるほどドツボにはまってしまう世の中の矛盾点。こうした不思議な現象、思考実験を一般にパラドックス、ジレンマと呼びます。さて今回ご紹介するのは世界的にも有名なパラドックスの一つ。人食いワニのパラドックスとかワニのジレンマと題されているもの。数あるパラドックスの中でもシンプルな問題なのになぜか頭の中でこんがらがってしまう両問です。それでは不思議なパラドックスの世界を体験してみてください。人食いワニのパラドックスとは、凶暴な人食いワニが生息するナイル川の川岸を小さな子供を抱えた母親が散歩していました。すると川から上がってきたワニが子供を奪い取ってしまいます。子供を人質に取ったワニは母親に対してこのようなことを言います。俺がこれから何をするか言い当てることができたら子供は返してやろう。ただし不正解なら子供は食べる。母親はすぐに、ワニさん、あなたはこれから私の子供を食べるでしょうと予言しました。ワニは悔しそうに正解だと言います。約束通り子供を返そうとしたワニですが、ここで問題が発生しました。もしも子供を返したらこれから子供を食べるでしょうという予言が外れることになるのです。不正解ならワニは子供を食べてもいい約束です。そこでワニは子供を食べるために口を開けました。しかしこれではこれから子供を食べるでしょうという予言がやっぱり当たっていたことになります。子供を食べようとしては正解だから食べちゃダメだとなり、子供を返そうとしては不正解だから食べていいんだとなる無限ループ。結局ワニは子供を食べることも返すこともできなくなってしまいました。人食いワニのパラドックスの解説。人食いワニのパラドックスが面白いのは、ワニの方に子供を食べるつもりがなくても全く同じ現象が発生するところです。仮にワニはいたずらで子供をさらってみただけだとしましょう。そして俺がこれから何をするか言い当てることができたら子供は返してやろう。ただし不正解なら子供は食べると母親に持ちかけます。母親は同じように、ワニさん、あなたはこれから私の子供を食べるでしょうと予言します。するとワニは不正解だから子供を食べようとなるわけですが、しかしワニが子供を食べるならこれから子供を食べるでしょうという予言が成立し、結局正解だから子供を返そうとなり、いや待てよ、それだと不正解になるからと無限ループが始まります。つまりこの前提条件ではワニに子供を食べる気があろうとなかろうと、母親がこれから子供を食べるでしょうと予言した時点でパラドックスが発生するのです。ワニの約束はどこが間違っていたのか。プログラミングを学んだ経験のある方ならワニが犯した致命的な間違いに気づいたかもしれません。どうしてこのようなパラドックスが発生してしまうのか。その主な原因はワニが提示した条件が穴だらけだったからという点につきます。まずワニが母親との約束に組み込むべきだったのが時間制限です。ワニはこれから俺が何をするかと言っていましたが、そもそもこれからの解釈が広すぎることが問題です。これからは漠然とした未来の話でしかありません。1秒後も1日後も1年後も全部ひっくるめてこれからですよね。極端なことを言えば、こ
これからあなたは川に戻ります、でもこれからあなたは呼吸をします、でもこれからあなたは死にます、でも正解判定になるわけです。いつかは必ず当たるでしょうから、これを回避するためにワニは俺が5分後に何をするのかのような形で問いかけるべきでした。明確な時間制限さえ設ければ母親の予言が当たっても外れても結果は出ているので無限ループにはなりません。ただしワニが子供を食べるつもりだったら俺が5分後に何をするかだけでは不十分です。これだと母親に子供を食べると答えられた場合やはり矛盾が生じてしまうからです。予定通り5分後に子供を食べてしまったら母親の予言が当たっているにもかかわらず子供は返せません。約束を果たせないことになってしまいます。このためワニは現時点での予定の話をしなければなりませんでした。5分後に何をするかという決定済みの話ではなく5分後に何をするつもりかを問題にする必要があったのです。出題時点でワニが5分後に子供を食べる気だったなら子供を食べるつもりでしょうと答えられた時点で正解、その時点で子供を返せば OK です。子供を食べる気がなかった場合は子供を食べるつもりでしょうが不正解なので子供を返さないという選択肢を取れます。この条件なら正解不正解に関係なく無限ループには入りません。つまり人食いワニのパラドックスにおけるワニの出題は全体的に定義が甘いせいでパラドックスを発生させてしまっていることがわかります。仮に定義が甘かったとしてもワニが1度目の正解不正解を判定した時点で問題を終了していればパラドックスは発生しませんでした。結局この話はワニが不必要なループを繰り返し続けているせいで処理が終わらないというだけの話なのです。人食いワニのパラドックスは自己言及のパラドックスの一種。人食いワニのパラドックスを考案したのは不思議の国のアリスの原作者として有名なルイス・キャロルだと言われています。しかし似たような話は大昔から存在していました。このような類型のパラドックスは総称して自己言及のパラドックスまたは嘘つきのパラドックスと呼ばれます。わかりやすいところでは私は嘘しかつかないのような文章がそうです。この場合嘘しかつかないが本当なら嘘しかつかないが嘘になってしまいますよね。人食いワニのパラドックスもこれと同じで子供を食べるが本当なら子供を返さなければならないので子供を食べるが嘘になりと、一つの条件に嘘と真実が同居している状態になっているわけです。自己言及のパラドックスは意外と街中でよく見つけることができます。落書きするなと書かれた落書きや貼り紙禁止の貼り紙なんかも自己言及のパラドックスの一種だと言えますね。日常会話の中でもちょっとした説明不足から自己言及のパラドックスが生じることがあるので注意して観察すれば人食いワニのパラドックスのような面白い現象が発見できるかもしれません。まとめ、人食いワニのパラドックスは数ある中でもシンプルな構造のパラドックスです。しかし話自体は単純なのにこんがらがって何が正しいのかわからなくなってしまうのが面白いところですよね。一応人食いワニのパラドックスを含めた自己言及のパラドックスには明快な解決法があります。イギリスの数学者バートランド・ラッセルが提唱した回帰理論という思考法を用いることです。回帰理論そのものが人食いワニのパラドックスの何倍もややこしいので今回はかいつまんで説明しますが、要は自分のことは棚にあげておけという理論ですね。例えば人類は全員嘘つきだというと言った本人も嘘つきなので人類は全員正直者だということになりますが、嘘つきが言ったことなので結局人類は全員嘘つきだが本当になりという無限ループが発生します。そこで
会計理論ではこのような条件を定義する際には人類は全員嘘つきだ、ただし俺を除くとするのが正しいと提唱されました。そもそも自己言及をするなというのがこの手のパラドックスを解く鍵なのです。ただしこれはあくまでざっくりとした説明なので、詳しく知りたい方は会計理論について言及した最初の本プリンキティア・マテマティカなどを読んでみてください。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。今回の動画はいかがでしたでしょうか。こちらのボタンからチャンネル登録できますので登録していただけると嬉しいです。あとこちらの動画もよかったら見てみてください。どうぞよろしくお願いいたします。